はい、最後は和みネタで締めたいと思います。はい、チャット GPT 皆さん入れてますかね。私はまだやってないんですけど、はい、ただまあね、Bing はじめ多くのもので AI を使った検索とかそういうのがだいぶ流行ってきてますよね。どうでしょう、使ってます？はい、結構便利だなと思います。ただ今日結構重かったんで、サラサラと思いながら使ってますけどね。で、そのチャット GPT、はい、当然ネットの海の中で、いろいろ情報を集めてるから、とある国のイデオロギーに染まった回答なんてのは当然返してこないわけですね。それで発狂している国々が結構あったりして、ああ有名どころはプーチンが、プーさんね、熊のプーさんね、はい、あえて名前を出さない熊のプーさんの国が、タラクが言ってたりしますね、はい。はい、で熊野プーさんの国とかね、で他にも文句言いそうな国があるよね。で紹介してみようと思う、はいはい、チャット GPT についてに読書について教えてもらいましたっていうのがお伝えであったらしい。はい、察しますよね、察しますよね、はいね、はいね、その何て書いてくるかと、1905年に正式に日本領土に編入され、ドクトに対する紛争が今日まで未解決のままであるという日本側の立場が、変更的に反映されています。はい、ね、この変更的って言葉がね、実にですよね、はい、あ、さっき言いました、チャット GPT はもちろん独創的な答えを返すこともできますし、創作的な文章を返してくれることもあります。でも、ウィキペディアもよろしく、こう、世界的に標準であることを聞けば、例えば法律である程度認識されていることを聞けば、これが西側の事実であれば、リアルにそのまま、その情報をスッと返してくるわけですね。はい。で、それを変更的と思うのは、うん、もうそれ、その時点でね、察するよね。はい。この、あっちも持ってみました。はい。1905年に正式に日本領土に編入され、ここだけで全てなんですよね。この1行で全て終わるんですよ。ね、はい。実際の回答を第1パラグラフぐらい読もうか。竹島は日本と韓国の両国が領有権を主張している島であり、その領有権をめぐって長年の紛争が続いています。歴史的には竹島は、うん、古くから日本の領土であったとされています。はい。以上おしまい、これでおしまいです。ね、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 うん、これでおしまいですよ。これがまさにグローバルスタンダードで、それに槍を向けているのがお隣でしたっていう話です。はい、武力を持った現状変更は、まあ西側は少なくても認めませんっていう立場をしてますよね。で、韓国くん、君は西側じゃなかったのかな？で、チャット GPT はご存知、アメリカの企業が作ったものですね。で、しかるに、これはアメリカでも常識だって話ですね。はい。ね、察するよね。で、ちゃんとチャット GPT がドクトって言えたのに、竹島って貸してるあたりがまた笑えるところです。世の中的にはドクトなんじゃないんですよって言われちゃいますよね。はい、実に和みます。ああ韓国君は相変わらずだなって思いませんでしょうか。はい、まあね、いずれにせよ、もうこういうことを言い出してきたね。そもそろ実際ゆうちゃんも竹島問題、ね、をついにまた韓国領だって言い出しちゃったし、ああ相変わらずだなって思いますよね。さすがね、さすがね、オリジナルの国ですよね。はい、素晴らしい。うん、そのまま頑張ってほしいですね。はい。ていうかさ、関係改善しようとして首脳会談やったら、さ、下の根も乾かるうちにそれをやるのかって。そうだよな、でもね。うん、でもこう、なんか、都合が悪くないよ、手のひらクルクルしちゃうのがさ、面白いさ、4月になるとさ、大体ね、韓国でこう桜木建設って言われてんだけど、逆に桜は日本の方だから、日本で桜祭りやってるときしかーみたいなのやってたよ。バカでいいって。
はい、楽しいですね。見ている分には楽しいですね。はい、まあ韓国に行かれるのも韓国がお好きなのも自由ですが、こういったね、ウリナラファンタジーもぜひともご承知を受けた上で行かれることをお勧めいたします。はい、ただね、韓国が一応西側であるという事実を持って、ね、そのスタンダードをぜひとも分かっていただきたいなとは思いますよ。はい、よろしくね、ゆうちゃん。はい、まずはさ、そこに立脚しないとさ、話を前に進んでいかないよ。はい、スワップ欲しいでしょ、日本円欲しいでしょ、ベッド欲しいでしょ、頑張りたまえ。はい、国内問題を早く片付けてくれることをね、お祈りしております。はい、ね、それぐらいのもんでいいかな。まあどうせ次の政権だったらひっくり返るんだけど、いつものことでございます。はい、では皆さんもぜひともウリナラファンタジーを今後も楽しんでいただければと思う次第であります。では本日はこれで失礼いたします。ありがとうございました。